おはようございます。おはようございます。はい、今日は釣りに行きます。釣りに行きます。はい、船釣りです。はい。はい。今日は風がちょっと強い予報なので、本気合い入れていきましょう。はい、頑張りましょう。はい。着きましたね。風がね、めちゃめちゃ強い。1時間くらい走って。動かないやばい、手が全く動かないんですけど。
ゆい。かわいいね、メバル。大きいの釣りましょう。はい。ったやつ。すごい。でっかっ。やったね、カサゴ。欲しかったやつ。で、まず、はい。でっかっ。いいサイズ。じゃあ、やってください。